おはようございます。今日はね、10月11日金曜日、読売新聞の朝刊、17ページ、ルネッサンスやっていきたいと思います。こちらですね、ちょっとショッキングな記事でございまして、男性にも乳がんということで、なるんですね、男性もね。ちょっとこれ見て僕もびっくりしたんですけれども、まあ、この男性がですね、乳がんを発生した場合ですね、筋肉が、やっぱりその皮膚、その乳頭に、まあ、乳腺が集まってて、そこに、まあ、癌ができるんですけど、男の人の場合、脂肪分が少ない分、すぐ筋肉に達してしまい、癌の進行が女性よりも早くなるということで、大変、この町田さんもちょっと苦労されたということが載ってます。で、治療とか、まあ、検査の方法は、男性、女性も同じらしいんですけれども、男性のする場合はですね、やっぱこの副作用っていうのもね、当然女性と同じような治療方法なんで出るんですよ。で、男の人の中にも女性のホルモンが流れているらしくて、で、その女性のホルモンがこの癌に悪さを働きかけるので、女性ホルモンを抑える治療をするということで、ちょっとね、書いております。で、そのために、どういう副作用が出るかというと、まあ、手足が痺れたりとかですね、あと、大量の発汗、で、顔の、ほてり、それから皮膚とかがですね、やっぱり乾燥するから、風に当たるとものすごく痛いということを述べられております。で、まあ、まさかね、と思うじゃないですか、僕ら。でも、あるんですね。やっぱり女性だけの病気じゃないということでね。で、まあ、正直僕も、あまりね、こういった病気っていうのが、まあ、周りの人いないっていうこともあるんですけども、ちょっと考えたことはなかったんですけどもね。まあ、まあ、芸能界の方でね、まあ、小林真央さんがね、やっぱり、ちょっと癌で、乳癌で亡くなられたということで、まあ、ブログなんか僕もずっと読んでたんですけども、まあ、着丈に振る舞ってて、あまり辛いということを、やっぱ述べられてなかったということで、なかなか、ちょっとどういう病気なのか分かりにくかったんですけど、実はやっぱ辛かったんですよね。すごくね。で、まあ、町田さんはですね、その辛さをね、みんなとちょっとまあ共有しようということで、まあ、そういうサークルみたいなのをちょっとまあ立ち上げて、引きこもらないようにどういう治療があるのか、みんなで分かち合えようということでね、広めていくという活動されているということでね、締めてるんですけれども、まあ、僕もね、もしそういう女性の方とかですね、まあ男性の方で辛い思いしてるっていうのが、やっぱり今日少し勉強になりました。ちょっとでもね、やっぱり気持ちを組むってことがね、僕も大切だと思います。その人の、まあ少し手助けができることになると、僕はそう信じてます。はい。そういうことでですね、台風がちょっと来ている、まあ通過中ですね、尼崎はね。もう夕方ぐらいからちょっと、晴れてくるそうなんで、無事をね、もう日本列島、なんとか無事でね、台風が通過していただきたいなと思っております。はい。今日僕も仕事です。頑張ってまいります。それではまた明日。